皆さんこんにちは、遠藤です。今日のポイントは自律反発です。ということで3月1日月曜日、今日の取引が終わりました。今日の日経平均株価終値は 29,663円50銭、先週末比プラス697円49銭、大幅反発で3月相場スタートとなりました。今日のポイントであります自律反発について5分足チャート、日足チャートを使いながら見ていきましょう。こちら5分足チャートになります。先週金曜日のニューヨーク市場はまちまちとなりました。ダウは大幅続落マイナス469ドル、一方ナスダックは反発となりまして、ハイテク関連への買い戻しが強まりました。アメリカ長期に上昇一服を交換した格好連携先物も買い優勢。日経平均はこちら、先週末に節目の3万円を割り込んでマイナス1202円をつけたことによる自律反発を意識した買いも集まりまして、先週末比プラスですね、453円44銭と29,419円45銭と大幅に反発してのスタートとなりました。でその後ですね、売り方の買い戻しを誘いながら29,500円、このラインをですねサポートとした動きが継続しまして、全引けはプラス655円25銭となります。29,621円26銭で折れました。5番もですね、下値サポートが機能しまして、前場より高安の値幅こそ少ないものの、大引けにかけて下値を切り上げ、結果プラス697円となります。29,663円で着地をいたしました。次に日足チャート見ていきましょう。現在ローソク足は緩やかな上向き25日線の上に来ました。上向き75日線の上に位置しておりまして、一目均衡表は最悪好転中となります。確定率売買高は上に大きな重しとなるものが特にありません。ですのでトレンドは高値切り上げ、安値切り上げが継続をしておりますが、しかしですね、まっくり読みますとレッドクロス中、本日で4営業日目となります。本日25日線を下から上に抜けましたけれども、日足ベースでですね、これまでなかなか大きな調整もない中での先週末の1200円、3万円、節目の3万円を割るという、急落ですね、これ調整ということでなりますが、本日の反発、自律反発のレベルとなりますので、明日以降においてもですね、16日からお伝えしていますように、引き続きですね、スイングトレードにおいては一旦の様子見をしていただくか、またはデイに特化したトレードをしていただくことをお勧めいたします。まだもう一回25日線つけていく、あるいは25日線を割れるということもですね、考えられますので、様子見メインで見ていただくことをお勧めいたします。次に週足チャート続けましょう。こちらです。現在上向き39周線の上にローソク足が位置しております。一目均衡表は最悪好転中。しかし週足マックDは金曜日まで確定ではないですけれども、本日はデッドクロスとなっております。現在高安切り上がっている状況であり、目線は上目線継続と言えるんですけれども、積極的な買いは週足ともちょっとリスキーかなと言える状況になってきました。月足チャート見ていきましょう。こちらです。上向き25日線の上にローソク足が位置しております。一目均衡表は最悪好転中、マックディはゴールデンクロス中ということで、こちらは方向は上目線継続となります。また移動平均線に下でサポートが実現しておりますので、長期的に見た場合下値は硬いと見ることができます。以上から日足チャートに戻りまして、明日以降の日経平均の上下のめどとしましては、上値めどは2月16日につけました高値3万714円52銭まで、下値めどは切り上げまして25日線までと見ております。デイトレードにおきまして、皆さん今日はいかがでしたでしょうか。本日の注目銘柄来ましたね。朝は3662Aチームの空売り、これは非常に良かったですね。そして5番は4175コリー、結果ストップ高になりましたね。私自身も両方やりましたけれども、ちょっとですね利益確定が早かった感があります。
利益確定された方々、皆様おめでとうございました。明日2日用の注目銘柄は現在11銘柄となっております。夜間 PTS の動きで注目銘柄を入れ替えることもありますが、一つ一つ見ていきましょう。まず一つ目、7254ユニバースです。本日ストップ高、出来高213万株、未約上の成り行き買い注文分387万株を残してストップ高で超えております。出来高もですね、かなりしっかりと入っておりますので、この流れが明日も続くかどうかに注目して見ていきましょう。2つ目です。3474 G ファクトリーです。今日の出来高85100株ということで、ストップ高で置いておりますが、未約上の成り行き買い注文分149万株ほどあります。3つ目、4175コリー、いい結果ストップ高、これ良かったですね。下ひげ陽線ということです。初値をつけた日の高値9890円というのがありますけれども、明日ですね、さらなる一段高があるかどうか、それに追随して動いていくかどうかですね、見ていきましょう。ただしこれに関しましては、値動きが激しい、まさに、デイトレード用ではあるんですけれども、激しいため大きな株数ですね、入れていただいて、高値掴みとなってしまわないように気をつけてください。そして4銘柄目です。4174、アピリッツです。今日の出来高8900株、未約上の成り行き買い注文分71万株ということで、結果、ストップ高で終えております。この中で、明日もですね、またストップ高になる可能性もあります。そして3088、松本清、こちらが5つ目です。直近の高値、2月の高値を更新をしていきました。好材料が出たということで、4770円で結果を終えております。プラス 14% の上昇。出来高は179万株ほど入っております。板もですね、しっかりとした注文が入っておりますので、月週で見ても流れ上ですね。この流れ、通過どうか見ていきましょう。6銘柄目、9613。NTT データ、日経平均採用銘柄となります。2月の高値をブレイク。パーセントはプラス 8.12% ということで、出来高多いですね、今日は。1400万株ほど入っております。そして7銘柄目です。3891、日本高度志向表です。直近高値はこちらもブレイク、3415円で終えております。パーセントはプラス 9.98%、約 10% のプラスということで置いております。出来高は116万株ほど入っておりまして、さらなる一段高があるかどうか見ていきましょう。そして8銘柄目、9263、ビジョナリーですね。ビジョナリーホールディングスです。500円ぴったりで終えておりまして、プラス 7.99%、約 8% ですね。12月16日につけた494円を超えてきております。それでトレンドですね、今まで抑えられていた部分がですね、消化して、今後も上方向に続いていくかどうかということに注目してみていきましょう。9銘柄目です。9424。日本通信定格287円。一段高となりました。それでもプラス 4.74% ということで、大きなプラスではありません。出来高はしっかりと入っております。1404万株。明日もこの勢いが続くかどうかに注目してみていきましょう。あくまでも定義ですのでね、ワンティック、ツーティック抜いて終了でも全く問題はありません。そして10銘柄目です。8698マネックスグループです。上値がちょっと疲れている感じがありますので、25日線付近までの下落、これを想定して売り目線で見ております。11銘柄目8732マネーパートナーズグループです。こちらも定位格となっておりまして、マネックス同様ですね。円はね、使えてる感があります。特にこちらの方が価格帯で見るとですね、高値掴んでる投資家が多いことが見て取れます。マクリもデッドクロスとなりまして、25日線付近までの下落、これが見込めるのではないかということで見ております。以上、11銘柄となります。これらの注目銘柄と合わせて、皆さんご自身でですね、注目している銘柄も含めてチャート板、照らし合わせながら、トレード、明日頑張っていきましょう。そして SDK の3ヶ月デイトレ貯金につきまして、お申し込みいただいた皆様どうもありがとうございました。オンラインの個別レッスンなど含めましてですね、皆様に結果を出していただくべく使用していきますので、ぜひついてきてください。また株式投資塾であります価値株については現在熟成を募集しております。2月の会員様の結果も頂戴しておりますが、徐々にですね、結果が出てきておりますね。プラス40万円の利益確定された方もいれば、押すかちょっと多かったという方も2月いらっしゃいましたが、3月も引き続きですね、頑張っていきましょう。
ぜひ副業で頑張ってみたいという方ですね、専業トレーナー1本で頑張ってみたいという方もぜひお申し込みいただければと思います。お待ちしております。それでは本日はここまでといたします。皆様のチャンネル登録とその参考になったという方はぜひ高評価ボタンお願いいたします。最後までご視聴いただきましてどうもありがとうございました。失礼いたします。